それでさ、聞いてるって。来週だろ、例のやつ。そうそう。マジかよ。エリコから聞いてねえよ。あれやめといた方がいいみたいよ、マジで。だってさ、めんどくさ。もしもし？世界。いや。やれやれ、また小物か。まあ、いっか。早く帰んな。あっちもこっちも人しかいない。車うるさい。電車、ガッタンゴットン。街中グレーの箱ばかり。削られた空、青くなんかない。こんな街に生まれて、こんな街に暮らしてる。人ばっかり。うるさい音ばっかり。時々息が詰まりそうになる。だからもっと面白いことしたいと思った。遠い少女の日々の声。
足してるんで。何それ。あ、妹なんかゲームの同人誌やってて、日曜イベントがあるから手伝いに行くんです。おいおい、付き合ってんのにそんなデスマスで話しなくてもいいじゃん。え、何ですかそれ。だからさっきまであんなことしてたのにさ。あ、ちょっと、ちげえ。携帯まで切ってんじゃんかよ。電源が入っていないためかかりません。みーけ。ちなみに私たちもやろっか。ほら、あんたの好きな A 組の伊原くんもいるしさ。けどね。3人みんなで入ろうよ。きっと楽しいし。男あさりもできるし。か。あの、それってどういう？相手にしない方がいいよ。え？ B 組の椅子座やね、変わり者でさ、クラスでも浮きまくってんだって。行こう行こう。あ、うん。二年 B 組真鶴美優、こんな近くにいたなんてね。本物のゲートキーパーが。今でいう松虫、鈴虫、キリギリスやコオロギなど、秋鳴く虫の総称だということだ。そこのところは十分に注意しろよ。では次の歌。こちらは五七七、五七七という韻を踏んだものとなっている。元光寺の法師、つまりは僧侶が書いたとされるが、この歌をだな。いすず、出席番号3番、いすずあやね。この部分だ。現代訳できるか。何やってんだか。いつものことじゃ。白玉は、人に知られず知らずともよし。知らずとも、我し知られば知らずともよし。白玉は真珠、才能や努力を示す。よって現代訳は、その秘められた能力は人に知られない。しかし世に知れなくても構わない。たとえ知れなくても自分さえ自分の能力を知っていればいいのだから。以上。その通りだ。よく授業を聞いてるな。座ってよし。うわ、嫌な感じ。勉強しか取り柄ないんだもん。仕方ないっしょ。なんかさ、キモいよね。オタクなんだってさ、女オタク。え、なんの？パソコンとかそういうのでしょ。え、引きこもってんの？みたいだよ。うわ、きっしょ。橋本警部、まもなく、科警研から調査チームが到着します。ダメです、勝手に。勝手もクソもあるか。この事故で8人も死んだんだぞ。やはり同じか。しかし、ここまで原型を保っているのは珍しい。やれやれ、いつもと同じか。これじゃ話にならんな。肝心の星が消えちまうんだからな。見つけたらしいな。多分
で、使えそうか。まだわからないけど。翡翠の能力者は貴重だ。逃がすな。うん。この数年、奴らの動きが活性化している。近いうちに大物も出てくるかもしれん。能力者は有効な駒になる。私みたいに？お前は、駒なんかじゃないさ。そう？ああ。それと、ここ一週間の分。ご苦労。なるほど。結構な数だ。ただ、あまり無理はするなよ。了解。これは誰にも知られることのない反抗作戦だ。我々の社会そのものがインベーダーに乗っ取られて、すでに30年。奴らはその数を増す一方だ。もはや我々に時間的な猶予はない。お前にもこれまで以上に。矛盾してる。ん？無理するなって言うのと。そう。そうだな。じゃあ行くよ。駒、捕まえに。頼む。ゲバゲバすごい腕時計ダメ取りにくいんだってあの手のはっ私これやってみよう、でーっはぁさよならゲバちゃん次あれやってみる踊るやつああれ得意今日は最後までいけるといいな曲は意識せずにそうやって男を誘っているとまたちょっとあんた！なおちゃん。あんた、朝からミウに突っかかってどういうつもり？答えなさいよ！知能低そう。あんた！いいよ、なおちゃん。あたし気にしてないし。けど。それよりさ、もっと面白いことあるんだけど。来る？行くことないよ、ミウ。うん、ないない。自分の力、何なのか知りたくない？え？どう？まなずるみゆちゃん。見たんですか？違いますよね。変える。は？あんたの能力、あれって変える？それともウサギ？やっぱり。見たのって？どこで？その。その力が何なのか。あんた自身もよく知らない。教えてあげる。実地でね。濃密な IPW の発生源昔はこう呼ばれていた回電波ってどいてなやるよ、電話してる場合じゃん黙って見てるは言ったもののあ光の輪っか
教えてください。今のあれ何なんです？あれってどっち？インベーダー？それともイミテーションゲート？え？奴らはどこにでもいる。そして奴らは我々のすぐそばに。インベーダー？宇宙人？それともう一つ、私がさっき使った能力は電子回路とエネルギー転送による疑似ゲートの剣試験排除せけ排除する。1個ずつ落としながら逃げ回る。あんたの跳躍のゲートで。ゲート？言ってごらん。ゲートオープンって。そんな急に言われても。急じゃなきゃまずいっしょ。キスグさん、さっきのバリアみたいなので。じゃあよろしく。早く携帯落とす。そんなわかりました。携帯ですよね。なんで。はい、いいのいいの、その調子ね。抹消せよ、ゲートの一族を抹消せよ。文句言わない。泣くな。まだ生きてる。お母さん。今はいない。お父さん。そんなもん役に立たん。目標、自由落下開始。抹消せよ、抹消せよ。全システム構築完了。全デバイス GPS と連動、アクセス開始。ゲートオープン。あれは。
ゲート？あんたはただ跳ねてただけ。うん。でもこれすごいニュースになりますよね。都内の女子高生お手柄とか。ならないよ。え？そういう仕組みなの。そろそろ行くよ。詳しい説明は場所を変えて。あ、はい。あいつ。ぶっ飛ばす！イスズさん！ウルトラ！おめでとう。君はイージスネットワークの一員として認定された。跳躍のゲートキーパーとして以後の連絡を待て。でも私そんな、今度からサッカー部のマネージャーもするんで。あの、言ったでしょ、もっと面白いことしようって。でも、よろしく頼むよ。って、イスズさん、そんな、もっと詳しく教えてくださいよ、イスズさん。こんな街に生まれて、こんな街に暮らしてる。人ばっかり、うるさい音ばっかり。そこら中にささやかな悪意がはびこってる。呆れるくらいくだらない街。だからせめて、面白いことしたいと思ってた。そう、あれは夏の日の出来事。私たちはコンクリートの迷宮を走る狩人。ただ
青き疾風のごとく。ゲートキーパーズ21エピソード2失踪。